にちは。こんにちは。ヨッピーです。サンキュー先生です。皆さんお元気でしょうか。はい、今日は僕はカメレオンを紹介します。書かれたのは田代千里さんです。はい、こちらのね、絵本は背表紙も、あ、裏表紙も見せちゃいますね、うん、このカメレオンがね、いろんな色に変化しているというか、はい、なってますね。実はですね、この表紙なんかこう ポップな感じで、あ、楽しそうというか雰囲気ですよね。中見るとちょっと中身はもうド迫力で素晴らしい、なんかこうそのギャップがびっくりして、私は、はい、ぜひ紹介します。はい、じゃあサイズをね、測ってみます。横が23センチで、縦が28センチですね。大きめな絵本になってますね。はい、すごく迫力がありますよ。はい、紹介します。カメレオンといえばね、その場所にこう応じて、葉っぱの中だったら緑色になるし、木のところだったら木の茶色の色になるしっていう体質を持ってますね。はい、僕はカメレオン。はい、カメレオンがね出てくるんですけど、カメレオンの名前がカルロって言うんですね。カルロはその自分の体の色が変わるのがすごく好きじゃないんですね。はい、自分が変わることによって誰からも気づいてもらえない、すごく嫌なんですね、こういう体質が。で、ある日カバが知らずにこう通ったところにカルロがいて、こうなんか踏み潰されそうになるというか、なるんですね。ああ、ごめんねって、気づかなかったよって言うんですけど、はい、誰もね僕に気づいてくれないんだっていう風な話をカルロがカバにするんですけど、カバは僕は君が羨ましいよって言うんですね。どうして？だっていろんな色になれるだろうって、僕なんか泥の色だ、泥って言っていいのかな、あの泥んこの色なんだよって言うんですね。で、あ、そうかって、それなら僕は色を塗ってあげるよって言って、お花をすりつぶしてピンク色のなんとか絵の具じゃないんですけど作ってカバに塗ってあげるんですね。するととても美しいカバもね、ピンク色になってとても美しくなって、すごく喜んでくれたんですね。いいこと思いついた。で、カルロはいろんなね、葉っぱや木の実や花びらを集めていろんな色を作るんです。あの、すりつぶしたり刻んだり絞ったりしてね、ピンク、オレンジ、緑とか青とか、ほんと絵の具のようですよね。いろんな色を作って、カルロの絵の具いかがですかって大きな声で言うんですね。そうすると興味を持った動物たちがカルロの元に集まってきますね。このいいですね、こうジャングル中にこう自分の声がこう風に乗って響き渡ってみんながやってきました。でね、カルロの絵の具は大人気で、綺麗な色に染まるんですね。虹色になったりとか、水玉模様になったりとか、いろんな色に染めることができるので大人気になって、みんながこのカルロの元に訪れました。で、カルロも喜んでね、いろんな色塗ってあげるんですね。で、ある晩のことです。大行進をするんですね。ここはもう文章がないんですけど、満月の日に何匹ぐらいいるのかな、数十頭っていうんですかね、動物たちが、本当はゾウさんなんかはあの灰色とか茶色ですけど、ピンク色に水色の水玉に色塗ってもらってるんですけど、堂々とこうそんな感じでみんながそれぞれいろんな色にこう染めてもらっていて、私は綺麗だよって、僕はかっこいいだろうって感じで、こう堂々とこう行進している。ボディーペインティングですね。あ、そうですね。そうですね。まあ、こう見ると、これは一体もともとは何だったんだろうって思うようなのもあったりして、はい、まあ、ゾウなんかはちょっと形で分かるんですけど、
ヒョウなのかトラなのか、うん、チーターなのか、うん、その辺とかもちょっとわからないようにこう綺麗にこう染めてもらってるんですね。でもね、ある日気づくんです。こんな色でいたら落ち着かないよなんかどこに隠れてても見つかっちゃうよって、ね、動物たちもあのなんていうか隠れて漁をしなくちゃいけないので、この色じゃ目立っちゃうんですね。で、目がチカチカするよって言ってカルロのとこに文句を言いにダッと押しかけたような感じですね。ジャングルは大騒ぎです。でカルロもね、どうしていいかわからないんですね。消す方法は考えてない、はい、で元の色に戻してくれって言ってみんなに追いかけられて、カルロはもうどうしようって感じでこう逃げるんですね。で逃げて崖までね追い詰められて、でね、もうおしまいだ、何されるかわからないと思って崖のところにピタッとくっついてじっとしていると崖の色に自分が変わっていくんですね、うん、でもみんなはねそれに気づかないんですよ。今度崖の色になっちゃったから、どこ行ったどこ行ったって、ここら辺まで追い詰めたはずなのにどこ行ったって言うんですね。そんな時にここがちょっとこううっすらと雲が広がってきてるんですけど、急にね大雨というかわーっと雨が降ってきて、みんなの体にもね水がバーッと当たって、この絵の具が取れていくんですね。で取れていくと本来の自分の色にこう変わっていきますよね。でも見ていただきたいのがこのカルロなんですけど、カルロだけは色が変わらない。これはもう元々のそういう性質体質だから、カルロだけは色が変わらず、みんなは綺麗にすっかり元の体に戻りました。で元に戻ったらもうカルロを別に探さなくてもいいやって感じで、もう戻って元の生活に戻っ、はい、戻っていくんですね。まあ、ここをもう見るともう本当にサバンナを見ているような自然の中の自然な色でみんな暮らしてますね。はい、そして最後はこうカルロもね森に戻っていって、葉っぱの上ですやすや寝てるんですけど、今度は月夜に照らされた夜なので、あの夜だから葉っぱもこう青っぽくなりますよね。そんな色にカルロも染まるというか、体の色が変わってすやすや寝ているっていう絵になっていて、物語は終わります。はい、青い世界が素敵ですね。そうですね、みんなが青くなって、友達なのか、友達なのかたくさんいますよね。5匹、6ですね、6、7、あ、7、ちょっと探したらもっといるかもしれません。はい、そうですね、うん、とにかくもうこの絵が素晴らしくて、絵の具で描かれてるのかなって思うんですけど、もう一枚一枚が本当に絵画のようで、家に飾りたいと思う素晴らしい絵になってるんですけど、はい、こちらの絵本は、8カ国語、日本語を入れて8カ国語で同時発売されたという絵本になっていて、世界中で愛されている絵本なんですね。なんかこれ見てると分かるなと思って、この絵の素晴らしさとか、まあ、内容も今ちょっと私説明したいんですけど、素晴らしいなと思って、うん、でこの絵本が一番言いたいのってどんなところなのかなって思った時に、まあ、もちろんこの絵の素晴らしさもあるんですけど、うん、このページだと思うんですよね。あの雷雨というか雨にバーッと打たれたこのページのカルロだけが色が変わらない、うん、ここの部分かなと思うんですけど、一番最初はカルロはこの体の色が変わってしまうことがすごく嫌いでしたよね。でもこの最後のページを見ると、カルロだけが色が変わらずにみんなはペイントした色が流れていく。ここを見るとこの体質はこの神様に与えられたカメレオンだけの特別な宝物というか、
体質なんだなっていうのがこのページですごく伝わってきて、じゃあ一体自分らしさって何かなって思った時に、なんかこのページを見るとやっぱり生まれ持ったものが全て宝物なんだな、自分に備わってるものって宝物なんだななんて感じることもできた内容でした。自分の嫌なところもね、いざという時に実は役に立つんだっていうことが分かったんですよね。まあ、逃げれたことが良かったっていうよりも、この体質そのものが素晴らしいこの本当ってものなんだなって思って、まあまあ良かったですけど、このあともし色が変わらなかったらカルロちょっとどうなってたかわからないんで、突き落とされてたんですよ。はい、もうそういう感じですよね。こんなにたくさんの動物に追い詰められたら、そうですね。で他の動物たちもこれを機にやっぱり自分の体の色とか自分のその体質、ライオンだったらこうたてがみとか、こういうのもやっぱり大切なものなんだなっていうか、その生活習慣に合ってるというか一部なんだろうなっていうのはそれぞれで気づきがあったんじゃないかななんて思ったりまして、そうなんです。そうなんです。そういう気づきがあって、でもなんて言ったって、でもこのペイントされたこの大行進のこのページが素晴らしくって見とれてしまいますね。なかなかこんな動物、まあ、普通のその自然の色も素晴らしいんですけど、こんだけもしペイントされた動物がいたら考えただけでウキウキしてしまう。素晴らしい絵画ですね。そうですね。シマウマが水玉になってて、そうですね、キリンさんがシマシマになってて、青と青がユニオンジャックみたいな、ライオンがレインボーカラーですしね。ソリはくるぐる唐草模様みたいな。そうなんですね。素晴らしいですね。なんかいろんなこと考えさせられる一冊でしたね。はい、ということで、なんか自分らしさってなんだろうなって、なんか私も改めて考えることができました。はい、ということで今日は僕はカメレオンを紹介しました。最後まで見ていただいてありがとうございます。さようなら。